助手のずんだもんです。助手の四国メタンです。今回は戸朝駅到着アナウンスが流れて、戸朝駅に到着してから出発、沼の畑駅を経て苫小牧駅終着アナウンスが流れて苫小牧駅に到着し、回送列車を見送るまでをお送りします。沼の畑駅上り方面から室蘭本線はガラリと変わります。北海道の大幹線です。ということで VTR スタート。
進行。